出た出た出た。失礼。よっしゃ。さあ、じゃあ食べましょう。お疲れさん。ああ。ちょっと待ってよ。醤油かける。醤油だ、醤油。これ醤油もかかってるけどな。ああ、はいはい。そんな冷凍焼きものやから。じゃあ、いただきます。いただきます。それは手袋してる。ああ、はいはい。大やけどするから。ちょっと焼きすぎちゃうかな。いいんだしょうか。取っちゃってよ。ちょっとやりすぎたな。切って転がさなかった。まあ、ユミさん強化力だから、そんなじんわりと待ってられへんから。変態やな。まあ、絶対無理やからな。切らんと、サイコロステージも結局意味ならへんもんな。大きいのをこうできてもね。オーブンとかで焼かなきゃいけない。そうやろな。そのままやからな。肉切るとこしたな。そんなことないか。
筋が、違うの。会話みたいな。ゴリゴリしてるよね。いや、そうじゃない。よっしゃ。なんか動物肉さばいてるみたいな。野生にあふれる。原始的。これがワイルドというやつ。ワイルドステーキ。これがどうか。こんな風になってます。わさびとかあるんだけど、ちょっと見る。よっしゃ、じゃあこれか。いただきます。ワイルドないい子やな。なんかサシも入ってないし、うん。これぞ肉みたいなな。あ、ちょい。よいしょ。ちょっと失礼しないとこれも。あ、ごちそうさまでした。ご飯でした。うわ。